関西発動物さん。さあ今日は大阪は先週三崎公園から可愛らしい赤ちゃんの話題です。なんとコツメカワウソの赤ちゃんが4頭生まれたんですって。オス1頭メス3頭計4頭なんです。可愛いなこのじゃれ合いが。そしてよう食べるみたいですよ。みんな一緒に仲良く食べて。なんでもコツメカワウソが生まれたのは三崎公園では5年ぶりなんですって。4月の28日から公開される予定だそうです。これ結構癒されるな、見とったら。かわいい。